あなたの心の瞳に今何映す？私の心の瞳に今何を映す？最後まで見届ける覚悟決めたものだけがきっと持つ。そのために夢全てを意識軸する。例えば悠久の時を超えた遥か昔、この地に神を目指す者たちがいた。ニムルとエンメル、後に錬金術の始祖と称される兄弟である。彼らはその禁忌の術で天へと続く塔を建造してゆく。万物を恐れぬ諸行、その英知に神々は脅威を感じ、人類の傲慢を戒めるためにその手を下す。兄のニムルを封印し、世界を完全に分断した。残されたのは禁忌の術を伝承するわずかな人々と、遥か空高くそびえる塔の残骸だけだった。その塔の名をバベル、人類が犯した愚かなる滞在の象徴である。